よし。こんにちは。そうですね。草刈りですか今日。ありがとうございます。あ、釣りですか。優しそうなおじさんだったね。
こんにちは。あ、大丈夫です。大丈夫です。まだろまだろ。あ、大丈夫ですよ。もう戻りますので、すいません。ワンちゃんがいたね。暑かったもんね。6月が一番日が高いんだよね。本当は暑いみたいでさ、だからふくちゃんこれから本当暑くなるよ、ここ1ヶ月でね。キリカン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 。保護猫なんですけどね。こちら？はい。まだ3ヶ月で。そう。はい。そういうのね、育てるってすごいね。
頭痛そうだね、ちょっと。大丈夫かな。よしよしよし。よしよしよし。仕事には連れていけないけど、留守番しとってね、またね。外、雨ひどいから。遊べないんだけど。ごめん、しまちゃん。車動かすね。乗らないでね、車に。動かすよ。手が治った。少しよしよし。痛くなったね。誰に引っかかれたんですかね。よいしょ。しまちゃんはここで。